Oh, I hate when this happens. Thank you.
Okay. There's absolutely nothing left in this place. Hang on. What am I missing? Okay, vice.引っかかってたんだけど、あのカバン屋でデーブがいなくなった時、負傷してたエンプスがいたでしょ。両脇を抱えられていたゴダードか。あれは確かレッドウッドの木だ。
待て。ということは、奴は現場に。違うわ。中に入ってたのは奴じゃない。エンプスの関節から血が流れてたのを覚えてる。赤い血が流れてた。そうか。AP の血なら白だ。あの中にデイブを入れて運んだんだな。なぜ？それはわからないわ。証拠は？エンプスを調べればデイブのルミノール反応が出るかもしれない。私が調べるわ。気をつけろよ。この BCP 内のどこまでが敵かわからないからな。わかってるわ。そのこと徳川製薬へ潜入してみたらどう？俺もそれが手っ取り早いと思う。本気か？証拠さえつかめばこっちのもんよ。あそこにあるはずよ。エド、こうなれば強硬手段に訴えるしかない。メリルの言ってた件か。徳川製薬へ潜り込むという。そうだ。あそこへ踏み込み、物を抑える。 DDS の奥に工場があったろ。そこにあると思うか？なければお前の首はなくなる。俺も地球へ送還される。おいおい大丈夫だ。必ずある。ガードマンが言ってたろ。サンプルは試作工場で作るって。ブツを握ればゲイツも腰を上げずにはおられまい。それはそうだが。よし、徳川製薬へ向かおう。念のため寄り道をしていこう。つけられてるかもしれん。わかった。本部長なら見張りをつけてるかもしれん。一回りしてから行こう。徳川製薬だぞ。この中のどこかにナークカプセルがあるはずだ。1セットでも発見できれば、それで奴らの犯罪を立証できる。その代わり、何も出なかった時は諦めるんだぞ。必ずあるさ、この中に。さあ、矢探しだ。フロントだ。誰もいないな。最初の物々しい警戒からすると嘘のようだ。どっから始める？どう考えてもあの奥の部屋が怪しいな。あそこを調べよう。よし、ロックシステムに ID を差し込んでみよう。 ID を差し込んで